どうもおはようございます、マルコメくんです。今日はですね、このカメラを持ってるやつが髪切りに来た言うからついてきとんねん。こいつ今坊ちゃんみたいな頭しとんで。おはようございます、坊ちゃんです。やばいっしょこの頭。もうね、髪の毛が伸びて伸びて、もう月1行かないとね、もうセットができない。とりあえず髪を切ってきます。ええようにしてもらえよ。じゃん、髪切ったよ。こんな感じ。後ろもこんな感じです。もうね、なんかこう曇ってるね。嫌だね。美容院の後はだいたいウーヌスさんに行ってペチャクチャ喋って帰るっていうのがね、もう一連の流れになってますので、今歩いて行ってます。もうね、50メートルぐらい行ったらウーヌスさんあるから、ちょっとね喋っていきたいと思います。んでね、皆さん非常に申し訳なかったんですけれども、ここね3日4日ぐらい動画全然出せてなかったと思うんですが、これはですね、仕事がですね日をまたぐぐらい長引いてしまったりとかして動画作れなかったです。ごめんなさい。そこはねちょっとねご了承いただければなと思います。まあ、できる限りね動画はアップしていこうかなと思ってるので、今日もねこの動画ともう1本もう2本ぐらい撮りだめしとこうかな。とりあえず行ってきます。到着しましたよ。チュンチュン、おざーす。はい、帰宅しましたっていうか、帰宅したっていうかもう出ました。あのね、30分ぐらいしかいなかったね。で、30分ぐらいいて、母さんがこう迎えに来てくれて合流して今帰ってるって感じなんですけど、ちょっとお腹が減ったので、休日といえばマクドナルドじゃないですか。食べたいと思います。じゃん、今日もですね、アメリカンデラックスのチーズビーフ。これね、視聴者さん的にはなんか辛いっていう感じで言われてたんですけど、そんなね辛くないっすよ、個人的には。確かにね、母さんが前頼んでたチキンの方はちょっと辛いなって感じだったんだけど、ビーフはそんなに辛くないと思うよ。こんな感じでチーズが入ってて、うまそう。いただこう。これね、いただこうかなと思ったんだけど、これ取りながらはね無理ですね。ごちそうさまでした。やっぱマックはうまいっすね。ちょっとお腹が満たされたので、帰りがけに電気屋さんによって、今使ってるこのね音声別撮りのこの機材をですね、入れるなんか袋みたいなの欲しいなと思って、カメラのなんかポーチみたいなの買って、それにぶっ込もうかなと思います。なんでちょっと行ってきます。あとはもう帰って撮るぐらいですね。それでは。ただいま帰ってきました。いやー、田舎っすよね。見てください、この田んぼやばいっすよね。でね、さっき電気屋さんで買ったのがこれよ。このクリップ型のやつでコードをぐるぐる巻きにできるやつ。本当はねこれを入れるケース買おうと思ったんだけど、なんかいいのがなかったから、このぐるぐる巻くやつがあったら多分いけるんじゃないと思ってやったら、すごいちょうどよかった。これめっちゃよかった。コードがすごく長くて困ってる人は多分これあったらね超便利。多分昔からこういうアイテムね、多分家見たら転がってると思うんだけどね、どこ行ったか分かんないからね買っといた。ほんでですね、今日のハンチェ行きます。じゃん、ブリーズ。もうね最近これしか使ってない。すごい小型で使いやすくて、ポケットにすっぽりで漏れないし、キャップもついてるし最高。あー、これから編集して一本動画作って晩飯食って寝よっか。なんかさ、母さんが母乳をやってるんですけど、なんか乳詰まったらしくて、さっき病院に行ってたらしいんですけど、もう母乳じゃなくてミルクにしなさいって言われたらしいです。3歳まで母乳をあげる予定だったんですけどね、僕の中では。なんか僕自体がね3歳まで母乳を飲んでたらしいんですよ。だからもう完全母乳にしてやろうかなと思ってたんですけどね、どうやら乳が詰まったみたいで弱ったなという、そういうお話でございました。ということでね、おじさんの休日はこんな感じですよ。それではバイバイ。おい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 じゃねえよ。どうすんの、どうしたいの。よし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 。